工場を焼いています。
ほんま？私みたいな下の密かに巡り場。では今週の読書の振り返りです。今週は又吉直樹さんの「生きとるわ」を読み始めたので、少しだけ話そうかなと思います。でまずそうですね、書き出しがいきなりかっこよかったんですよね。なんでちょっと読んでみます。悪夢に擬態した夜なんか素通りすればええはずやのに、興奮していた僕たちは魔物を手なずけられると慢心した挙句、まんまと巻き込まれることになってしまったっていう一文で、実は連載中に一度読んでるはずなんですけど、初めて読む感覚がありました。なのであの時自分は何を読んでたんだっていう気持ちになりましたね。でこの一文にはなんか夜にしかない独特の空気感っていうか、どこか不安定で危うい感じみたいなものがあって、であとこれから始まる物語全体を示しているようでもあって、すごくいい冒頭だなっていうのを、改めて感じました。で好きだった文章というか、気になる文章もう一つあったのでついでに紹介したいんですけど、読みます。なんか腹立ったらトイレ行きたくなってきた。広瀬はつぶやき席を取った。横歩きで客の間をすり抜けていく彼の姿には、怒りを抱えている人間とは思えないおかしみが宿っていた、っていう文章ですね。少しだけ説明すると、この場所雑居ビルのスナックなんですけど、この短い文章だけで広瀬の動きがなんかとても鮮明に想像できるんですよね。っていうのと、あとよく人目を見てるなっていう感覚があって、この短い文章にその観察となんかその表現みたいなのを感じて、とても印象に残りました。で生きとるわ自体2回目の読書なんですけど、今のところすごく新鮮な気持ちで楽しんでいます。ということで来週もじっくり読み進めながら、また気になった箇所があれば共有できればと思います。以上、今週の読書の振り返りでした。最後までご視聴いただきありがとうございました。